んにちは。こんにちは。結構前の動画でボンゴを手放したっていう動画を出したと思うんですけど、その代わりに新しい車を今回ゲットしました。はい。といっても納車はもう3ヶ月前ぐらいにしてるんですけど、そうだね。達夫と海子チャンネルとしては初めての納車動画として今回撮ってます。でボンゴ手放した理由がそもそも維持費が上がってきたとか燃費が悪い、そういう経済面の懸念が大きかったんですけど、それに対して新しい車どういう車がいいかなって考えてた時に、やっぱりまず維持費が安いこと大事だ。燃費がいいというのと、やっぱり四駆、ワクワクする車が良かったね。それで考えてた時に、車持ってるけどあんま乗ってないなっていう友達が何人かいまして何人かいたんだよ。その方々に結構交渉したんですよ。車乗ってるみたいな。その中で候補に上がってたのが、まずジープのラングラー、これはワクワクするよね、間違いなく。と軽バンのエブリ、2つあったんですよ。どっちもすげえワクワクするし良かったんだけど、やっぱりジープの方は維持費がかなり高くなっちゃう、燃費も悪いっていうこの欲しい車の条件に当てはまらない部分があったけど、その分の凌駕するワクワク感が結構あって、すごい葛藤してたんだけど、結局エブリーになりました。でどういう経緯でそのエブリーをゲットしたかというと、大学時代の友達、そいつが乗らずに実家に置きっぱなしにしてた友達のお父さんがたまに乗ってるっていう状況のエブリーがありました。でそれを一回見に行ったんだよね。でそしたらやっぱりいいし、なんか結構カスタムしてあってオフロード風にかっこいいなっていうのがあって、俺はもうそれを見た瞬間欲しくなった、正直。私はあの時点ではまだどうかなっていう迷いがあった。でその数ヶ月後に実際に乗ってみないと何とも言えないっていう考えがあったから、友達にその車を借りて車中泊したわけね。乗るだけじゃなくてやっぱ車中泊してみないと分かんないってことで借りたんだよ。それが千葉北を巡った時の動画。その動画も上がってます。エブリィで一泊してみて、当初は大人2人で軽バンで寝るっていうのがきついんじゃないかなって考えがあったんだけど、何もない状態で試してみたらちょうど2人寝れるぐらいのスペースはあるなっていうのが分かりました。普通に寝れたし、工夫次第でかなり快適に過ごせるんじゃないかっていうので、これは面白いんじゃないかっていう。その後友達と交渉して譲っていただけることになりました。ありがとうございます。もちろん無料でもらったわけじゃないよ。マニュアル車なんで、そうなんだよね。10年ぶりぐらいに免許取った以来のほぼマニュアル運転でやば。納車の時その友達の実家からうちまで運転してきたんだけど、かなりテンパりながら、最初その友達のお父さんにいろいろ教えてもらって、そのおかげでなんとか納車できました。マジでありがとうございます。納車したのが4月ぐらいで、名義変更とかも無事に済ませて、そこからしばらく達夫が一人旅で、結構達夫旅チャンネルっていうのサブでやってるんだけど、そっちの方で雪山に行ったり、最近だったら釣り車中泊に行ったり使い倒してます。海子はオートマ限定の免許オートマ限定の免許だったから運転できなかったよ、最近オートマ限定解除したんですよ。海子旅っていうサブチャンネルの方に上げてる動画なんだけど、で海子が晴れて限定解除してマニュアル運転できるようになったんで、これからは海子もこのエブリを運転できるようになって、それぞれ一人旅で使ったりとか、あとは二人旅プチトリップみたいな長期でもできるかもしれないけど、どうだろう、あとはすごい小回りが利く車だから、俺の釣り車としても使っていこうと思ってます。具体的な今後のイメージとかは後々動画内で紹介していこうと思ってます。初年度登録が平成31年の4月で、型式は DA17V、グレードはジョインターボっていうエブリィのバンの中では最上級クラス。なるほど。ターボがついてる。ターボ K って基本的に馬力がないんだけど、ターボがついてると燃費を犠牲にする代わりに加速が速い。なるほど。3000回転以上を数秒続くとなんかターボが入るみたいなことを聞いたことがある。へえ。走行距離は譲ってもらった時点で25000キロです。25000キロ。あんま走ってないかったんだよね。今現在はもう29000キロぐらいになってる。5速 MT マニュアルトランスミッション4駆です。4駆について後でも言うんだけど、ゴリゴリの4駆というよりはスタンバイ方式って
っていう、普段は FR 後輪駆動で走ってるんだけど、前輪と後輪に回転差が発生すると雪道とかで滑ってね、例えば4駆に切り替わる。そんな複雑なことやってるんだ。ヒロ君が2代目のオーナーで、俺らで3オーナー目、はい。で税金についてなんだけど、4ナンバーの軽なんで一番安い。素晴らしいね。自動車税が年間5000円考えられないよね。考えられない、ちょっと車検がまだやってないからトータルいくらかかるかっていうのは分かんないんだけど、後々報告したいと思います。はい。高速料金はやっぱり安いと思う。通車料金の2割か3割引き。お金の話で言うと保険料とかもあると思うんだけど、年間の任意保険の保険料は2万270円。2万270円、車両保険とかも多分入ってる。かなり安い。やっぱ軽は安い。キャラバンボンゴの時は6,7万ぐらい払った。全然違うね。全然違う。外装いきますか。行きましょう。寸法でいうと高さ189センチ、長さ339センチ、幅が147センチで、高さ189センチなんだけどルーフキャリアがついてるから 2.1 メートルの立体駐車場でギリギリ入る感じ。なるほど。長さが339センチってことはフェリーに乗ると4メートル未満の料金で入る。キャラバンだと6メートル未満になっちゃうね。全然違う。キャラバン多分2段階ぐらい違う。4メートル未満の次が5メートル未満、その次は6メートル。2段階違うともうだいぶ違う。エブリィは前のオーナーのヒロ君がいじっていて、まずリフトアップしてある、フォレストオートファクトリーのサスペンションを入れて2センチぐらいリフトアップしてある。でそれによって乗り心地も良くなってたり、見た目がかっこよくなったり、走破性も上がっている。今ついてるのはこのマットタイヤ。燃費下がるんだけど燃費下がっちゃうんじゃん。重い、燃費下がる乗り心地ちょっとガタガタになるってのはあるんだけど、見た目がかっこいいってのがあってこれつけてます。やっぱかっこいいね。基本的にヒロ君にもらったまんまの。そう現時点ではもう何もいじってない、他にも結構譲ってもらった装備品があって、カーサイドタープ、純正のエブリィの色の塗料をなんかわざわざ作ってもらったのを保管してあって、それももらってます。もし傷ができた時とかにそこの塗料を塗って直したり、これありがたい。タイヤもね、スタッドレスタイヤ、純正のタイヤ全部もらった。ありがたい。でルーフキャリアもヒロ君がつけていたやつで、あとキャリアにアクセスするためのラダーをついてます、これでボート積んで釣りに行ったり、サーフボードも上に積める。2人で旅行く時サーフボードは中は絶対積めないから。他にも多分荷物とかいろいろ積むと思う、キャラバンと一番違うなって思ったのは前輪が運転席より前にあるんよ、それだけで乗り心地が全然違う。キャラバンとかボンゴって座席の真下に前輪があるから突き上げ感がすごい、このエブリィはさすが変えてあるっていうのもあるけどすごく乗り心地がいい。道の段差とか行ってもガタンがきつくないっていうのは感じた。で次が車内紹介なんですけど、まず1列目の運転席助手席のところ、これヒロ君カスタムでシフトノブが変えてありました、ただこれに関しては海子が運転するってなった時に純正の方が見やすいんで今純正ノブ、ちょっとね変えてあったやつだと私は難しかった。ギアの入り方が純正の方がやっぱ入れやすいから、俺もそっちの方がいいと思った。で下の方を見ると左にクラッチ、ブレーキ、アクセルがあります。マニュアル車なんで、でメーターを見ると左にタコメーターがあってスピードメーターがありますと。これでいいと思ったのがオイル交換の時期が近づくと点灯するんよ、オイル交換マークが、最初俺なんだこれっつって焦ったんだけど光ってたんだよね。そう調べたらそろそろオイル交換の時期ですよっていう、交換時期を忘れないっていうのいいで、燃費ねだいたい14から15キロぐらい、リッター。思ったほど良くない。20は超えるのかなとか思ってたんだけど思ったほど良くない。多分四駆だからってのもあるかも。車自体重かったりとか、タイヤがマットタイヤでちょっと重かったりとかね。ドリンクホルダーが結構充実してる。左下と右下とクーラーの出口のところ。ナビは純正かな多分。かな？埋め込み式のがナビついてる。頭上の収納がある。グレードによってあるないがあるんだけど、このグレードだと頭上に収納があります。これはうまく使いたいよね。
そう今まで全然使ってなかったんだけど、ちゃんと使ったら結構便利だと思う。でもちろんパワーウィンドウですね。でこれちなみに後ろもパワーウィンドウ、はい、ミラースイッチはあります。はい、ミラーウィーンってこれ自動でね。運転席助手席に結構ヒロくんカスタムがしてあって、これすごい助かってんの。まずねアームレストね、ドアの内側のところに黒い四角いのあるじゃん、ちょうど肘を置ける高さになってんの。フィットすると、なんかそれエブリィ用に作って売られてるのがあるらしくて、それをヒロくんがつけて、そんなんあるんだって結構楽。これ腰のクッション、なんか包み込まれるよね結構ね。あれのおかげか知らんけど、長距離運転しても全然楽。この前結構長いこと運転したよね。俺一人で5時間ぐらいかけて新潟行ったんだけど、そういうことしても全然疲れません。キャラバンより楽かもしれん。マジで、それはすごい。あとね今つけてないけどなんかセンターコンソールみたいのもヒロくんが使ってて、それももらっています。であと前後のドラレコがついてて、リアカメラにもなってる。バックミラーのところにつけるタイプのドラレコが装着されてます、このドラレコもね、なんかそのバックミラーをミラーじゃなくして、もう後ろの映像をそのバックミラーのところに映してる、俺それ結構好きなの、なんか後ろの人と目が合ったりしない、ミラー越しに。フロントガラスの左右にさピラーがあって、そこにヒロくんがウッド調の生地を貼ってくれてます、気に入ってるんでそのまま残そうと思ってます。荷室の方ね、これもヒロくんのカスタムしてあるのが結構あって、あるね。天井剥がすとしっかりデッドニングしてあるらしいです。言ってた。ドアもやったって言ってたっけな、デッドニングしてあるってことは結構雨音とか走行音とかも軽減されている。多分そこまでやってくれてんなら俺らやることねえじゃんって感じ。そうだね。運転席側と荷室の間にカーテンがついてるのよ。これめっちゃいい。めっちゃいい。まず秘密基地感が上がるっていうのと、朝のフロントからの木漏れ日みたいな遮光されるからね。全部の窓ガラスにスモークフィルムが貼ってある、そこまで丸見えにならない。もしシェードをつけていなかったとしても。この後ろのドアの窓はパワーウィンドウになってます。車中泊するっていう観点で見ると結構不便なのよ。そうなんだよね。車中泊って基本エンジン切って窓開けて換気とかしたい。そうする時にいちいちエンジンをかけて後ろの窓開け閉めするんだけど、それが非常に面倒くさい。ただネットでいろいろ調べてたら、いつでもパワーウィンドウっていうそういうのに詳しい人が作ったガジェットがあって、なんかエンジンを切った状態でもスイッチを押したら30秒間はパワーウィンドウ開け閉めできるような装置があって、それをゲットしております。素晴らしい。それで今後解決していく予定です。もう一つこれ不便な点なんだけど、リアハッチが車内から開けられません、でこれも結構他の動画とかで改造してリアハッチ中から開けられるようにしてるのがあるんで、そういうのを参考にしてやろうと思ってます。さすがにこれはやりたいよね。不便だと思う。夏とかさ涼みたいなって時にわざわざ外出てリアハッチ開けるのめんどくせえじゃん。めんどくさい。荷室の寸法幅を測ってみようか。このリアゲートのところで133センチだね。133。ここでくぼんでるところで見てみようか。一番狭くなってるところ。狭くなってるところで、125.5。125.5ね。そっちお願いします。186.5。186.5。大人1人余裕で寝れるね。縦でね。上お願いします。115センチ。これ今セカンドシート外してる状態なんだけど、下まで測ると135センチね。で今これ車内に2人で入ったんだけど、納車してから俺がちょっといじったのが、まずここに船外機をつけられるようにボルトを入れて、このゴムを通したりしてます。それで固定するんだ。そう動かないようにね。エブリーって使えるボルトが結構あって、こことここと、例えばこっち側だったらこれとかね、これ商用車だったら結構あるやつです。セカンドシートを撤去して、そのスペースにサブバッテリーシステムを導入しました。達夫旅チャンネルで DIY の様子は出してるんだけど、おてつさんに手伝ってもらってやりました。今回はエブリーではリタイムのサブバッテリー全てリタイムで統一してます。バッテリーと
インバーター、あと走行充電器、その他もろもろ、モニターもね。今までリタイムってヒート機能あるやつがなかったんだけど、今回新しくできてます。セルフヒーティング。そうそう、これで雪山とか氷点下のところ行っても安心して使えるやつね。でインバーターは 1000W のインバーターを入れてます。キャラバンみたいにトースター使うんだったら 2000W がいいけど、エブリィの中ではそういうことしないんで無理無理。 1000W。 走行充電器もこれリタイムなんだけど 40A 12V の走行充電器ついてます。コンパクトだね。そうかなり小さいよこれ。うんすごいいい。走行充電器もリタイムから出てるのを使うのは初めて。テストしたんだけどアイドリングで 40A 出たんで結構いけてます。この走行充電器って、ソーラー充電もねできるようにはなってんのよ。対応してる。そう、あ、この一応こコードね。の端子を使えばこれをソーラーパネルにつなげばソーラー充電も可能になってます。ただエブリィの場合は上にキャリアがあってさ、船とかサーフボードとかいろいろ積みたいからソーラーパネルを設置できません。基本はそこには何かが乗ってるっていう想定だもんね。そうなので走行充電のみでいきます。はい。当面はねほぼカスタムしてない状態だけど、エブリィをカスタムしていくにあたって一番気をつけたいのが軽くしたいっていう。軽くしたい。そう4駆だしリフトアップしてる4駆です2回目。走破性がすげえわけよ。それをカスタムで重くしちゃって台無しにしたくない。なので例えばこれ作る時も木材の使用を最小限にして霧っていうすっげえ軽い木の板を使ったりしてます。木をゴリゴリ使う感じの DIY はしたくなくって、シンプルかつ必要十分な感じにしたい。重くなったらまた燃費にも関わってくるよね。燃費にも関わるね。で今んとこでもねこれねセカンドシート外したじゃん、で外したセカンドシートめっちゃ重くってトータルで軽くなってる。このサブバッテリーを入れたけど、これ20キロなんだけど、セカンドシートもっと重かった。軽量化が始まっているじゃないか。軽量化始まってる、今後は、この電気を使って照明とか FF ヒーター、あと冷蔵庫の電源として使っていきたいと思ってます。すごい新鮮。キャラバンとかボンゴがどれだけ広かったのかっていうのを実感するね。いちいち考えるよね、配置とかね。この中にもともとリアヒーターが入ってたのね。それを撤去してここの下結構広大なスペースがあります。はい、普段使わないものとか入れるかもしれんしね。そう、ここも結構広いスペースなんだけど、ジャッキがポツンとあるわけよ。そのジャッキをどっか別のところに収納したらここもまた収納として使えるかもしれない、あるいは俺ここを FF ヒーターのスペースにしようかなと思ってる。ここに入れ込めたら相当すっきりするよね。こっちは下にガソリンタンクがあるから FF ヒーターつけれないんだけど、でここはメインバッテリーがあります。ちなみにここに照明があります、なぜか閉ざされたリアハッチ。セカンドシート外してあるんで乗車定員変更しないといけないんで今度構造変更してきます。ちなみにヒロくんからこの全ての窓につける用のシェードももらってます。これかなり使える。ボンゴで使ってたのと多分そうボンゴのと一緒だね、それのエブリィバージョン。乗り心地に関してはかなりいい。加速がいい。坂道でも結構強かったしターボがあるからね。燃費に関しては思ったほど良くはないんだけど平均で 14.6 です今。普通さだいたい高速乗ると燃費上がるけどさ他の車って、軽自動車だからか分かんないけど80キロを超えるとやたら燃費が下がる。それ気をつけないかんね。リッター10とかになるかな。それは高速だと90、100とか出しちゃうとね。じゃあもうキャラバンに匹敵してしまうキャラバンは8ぐらいかな。そうね。キャラバンは、高速乗ると10とか12とかかな。だから高速は基本的に80キロぐらいで走った方がいいですね。高速の安定性は100キロぐらい出したところで特に不安定になったりはしない。80キロからこう踏み込んで加速もかなりいい感じ。ただ燃費がすごい下がるからやめた方がいいね。そうだね。であと走破性ね。これについてはもう特に文句ない今んとこ。雪山行ってたけど雪山もね全然普通に行けた。4駆に入ってしまえばデフロックみたいな感じになるからかなり強い4駆になる。ただ注意しないといけないのはスタンバイ方式っていう方式で基本的に FR で走ってるけど
滑ったら4駆に変わるっていう感じなんで、マニュアル逆に言うと滑んないと4駆にならない。ちょっと怖いちょ感じもするっと怖い。だから、ね。基本的には慎重に走んないといけない。そうだね。まあどの車もそうですけど、うん、雪道は慎重に。っていうのもあって、ちょっとさらにこれを強化したいと思ってて、リミテッドスリップデフっていう LSD っていうのをつける予定です。これはプロにお願いしてつけてもらうんだよね。そうもう買ってある OS 技研のスーパーロック LSD っていうの、装着前と後の砂浜走行シーンとかアクロ走行性能をちょっと比較して動画を出す予定です。うん、気になる。走破性についてはね、あとねリフトアップしてるってのも効いてると思う。すごい砂利道とか走っても全然そんなガタガタせずに進めるし、K って幅が小さいからすげえ細い道でも余裕で入っていける。うん、もうそれが結構 K の一番の魅力ではある。そうだよね。今まで何度狭い道を断念してきたかというそうキャラバンでね。もう Google マップにいくら振り回されてもどこでも行ける。本当だよ。離島とかね、やばい道とか行っても大体行けるから、こいつだったら安心だよね、安心。そういう意味で。そう長時間運転についてはさっきも言ったけど、クッションのおかげですごく楽です。うん、ほぼ無限に運転可能。腰の痛みとか一切ない。私はマニュアル運転慣れてないから、もうちょっと運転しただけで疲れるけどね。マニュアルに関して言うとそうね、渋滞とかはしんどいね結構。きつそひたすら半クラ繰り返しだから。う。やだ。渋滞はしんどいけど、もっとしんどいのがアップダウンと交通量が多い市街地。やだ。ヒロ君の実家、うん、まさにそれで、あ、そうだね。結構しんどかった。そうだね。借りてさ返す時にちょうど夕方の帰宅ラッシュの時にさ、うん、アップダウンだからさ、信号で坂道発進とか余裕であるのよ。しかも交通量が多い交差点とかね、慣れないときつい。ただ慣れれば大丈夫。今の俺ならいける。今の海子だと無理。結構無理。すり減る。まあ運転についてじゃあどう、海子。あ、私の今のマニュアル運転、マニュアル運転は辛いです。今本当はさ、エブリィにもっと慣れるためにいっぱい練習した方がいいとは思うけど、なかなか気が進まない。そう、正直ね。ちょいちょいでも練習はしてるよね。してる。今のところね。してる。練習し終わると、あーって疲れる。だけど回数を重ねるごとにやっぱりマシにはなってきてるなっていう感じはするから、このまま練習を重ねていけばいけるっしょ。この前国道もデビューしたし、2車線もデビューして、じゃあまず公道に出たのが免許取った後、俺と2人で初めてだったからね。そうだね。オートマ限定解除って教習所の中しか走らないんだよね。そうだからそれ意外。そうなの。すごい緊張した。だって2足までしか入れてないってことでしょ。教習所の3まで入れた。3入れたことないなら1回入れてみなよって言って、その先生が入れさせてくれたので3を入れたんだけど、当たる先生によっては2までしか入れずに卒業できちゃうと思う。この前初めて4まで入れたもんね。そのうち慣れるし、一番はやっぱ坂道発進だけどね。そうだね。きついの。プレッシャー感じる。ドキドキ。だからステッカー後ろに貼ったから。あ、そうだね。下がる可能性がありますよっていう。後続車両にこう注意喚起ね。最後、今後のプラン。今後のプランとしてはやっぱり1人でも2人でも車中泊使えるようにしたいと。そうだね。俺散々一人旅使ってて、一人旅だったらもう抜群のポテンシャル、エブリィさん。二人旅についてはまだ1泊しただけじゃん、2人で。あの時何も荷物積まないで行って、あ、意外といけるじゃんって感じだったけど、実際に旅ってなるともっと荷物をいっぱい積むことになるから、そこをどうしていくかっていうのは今課題だね。そうだね。収納つけすぎると逆に2人の時にちょっと狭くなっちゃったりとかもあるし、だからまずは最小限のカスタムをして、で使いながらこれがいるあれがいるみたいなの出てくると思うから、そこでまた少しずつ足していくっていう感じなのかなと思ってるね。何もない状態からちょっとずつ追加していくイメージ。だから今の状態だとまだサブバッテリーがあるだけだけど、次は例えば床をフラット化して、その状態だけで一回車中泊してみて、じゃあどんな収納が必要だろうとか、そういうのを洗い出して、必要最小限の状態で作っていく。やっぱ使って初めて分かることは結構あるから、さっきも言ったけど走破性を最優先にしたいから。そうだね。あまりゴリゴリ作りすぎずやっていきたい。エブリィの長所を生かして、一人旅の時と二人旅の時で
こうレイアウトを変えて可変式にできたりしたらいいかもね。あ、確かに。この収納は2人の時は外していくとか。うんうん。全然違うからね、1人と2人だと。いや、装備が全然違う。あと基本的に俺1人の時は結構釣り旅に使おうと思ってる。釣り具をいかに積むかっていうのも結構課題。釣り具が多いもんね。釣り具をたくさん積みつつ、車中泊もできるように。であと今後のプランとしては走行充電のサブバッテリーシステムを作ったけど、乗った感じ、これも今後それの動画を作るけど、冷房を入れながら走行充電すると走行充電がちょっと減るかなっていう感じがあって、冷房に電気持ってかれて。なので強化オルタネーターをつけようと思って、確かエブリィの純正が40か60ぐらいなのか、60ぐらいかな、60アンペアぐらいなので、そこに80アンペアの強化オルタネーターを入れて発電の能力を上げると。これもつける前つける後で変化気になるよね。燃費の変化とかももしかしたらあるかもしれないんで、そこも見ていきたい。であとはさっきも言ったけど LSD をつけます。リミテッドスリップで後輪につけるんだけど、後輪のうちの例えば右側が滑り出したら地面についてる方を重点的に回すっていうことで走破性がさらに上がります。キャラバンにもこれついてるんだけど、これつけただけで FR のキャラバンは結構雪道も行けるようになったから、タッピ崎以外は。手先ななのでこれ4駆のエブリィにこの LSD をつけたらもう最強中の最強になりうる。いや強いでしょう。FF ヒーターを冬の前につけようと思ってます。冬の快適性を上げる。なんか俺一人で雪山結構行ったけど、やっぱり寒い時は FF ヒーターない時無理だなと思った。毎段じゃやっぱきつい。多少温まるんだけどガス管の消費が激しすぎてゴミもすげえ出るし、結局 FF ヒーターが最強だと思います。そう、あと換気も気にせないかんしね。そう、換気ね。毎段って車内とか密室で使っちゃダメなやつだからね、自己責任で使ってたんだけど、そういうリスクも考えるとやっぱ FF ヒーターが必要だなって思った、今後はエブリィにちょっと注力していきたいと思ってます。楽しみ。海子チャンネルでも登場するかな、そのうち。乗ります。運転慣れたら。運転慣れた。達夫旅ではゴリゴリ登場してます。すでに。今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。